こんにちは。私は青井ソリーバです。これから小さな日本語教室を始めます。こんにちは。こんにちは。さようなら。さようなら。ありがとう。ありがとう。いただきます。いただきます。すみません。すみません。頑張れスイス。頑張れスイス。愛してます。愛しています。お気に召しましたか？近いうちに日本でお会いできるといいですね。ではまた。